中年オタッキーです。春も近づいてまいりました。ってかもう暦上は春なんですけどね、花粉にもひどい目に遭わされておりますが、で、河津桜をね、EOS5D Mark III で撮ったんですよ。と言ってもね、晴天の日に全然当たらなくて、結局曇りの日に撮ったんですけどね。で、今回のテーマは曇りの日でもなんとか絵にならないかなっていう、桜のシーズンね、もう間近ですので、そういうテーマでやっていこうと思います。珍しいねデジタル写真のお話になります。それでは動画スタートしてまいります。はい、ようやくね、こいつで撮った写真が出てきますね。これもうこのカメラ買ってというか、買ってもらったというか貸してもらったというか、1年近くになるんですけどもね、いつもね、写真をねお仕事で、撮らせてもらってるお客さんから預かってるカメラになるのかな。で、まあ、デジタルで、河津桜を撮ったんですけども、全然天気がいい日が当たんなくて、もうそれならね、その動画のネタにしてやろうっていう感じでね、撮ったんですけども、で、今回は、これに、レンズはね、EF7200 の F2.8L っていうね、ちょっと高いレンズを使って撮りました。で、曇りの日なんでね、普通に撮ってもね、やっぱ綺麗な写真撮れないんですよ。で、今回はね、これね、これ古いストローですよ。380EX っていうね、これ、フィルム時代のストロボなんですけども、全然使えるんですね。ちょっとひび割れちゃったりもしてるんですけどね、これね。わかりますか？ひび割れちゃったりもしてるんですけど、普通に使えます。で、まあもちろん濡れた人はもうダメになっちゃうんでしょうけど、で、1枚目がノンストロボ、2枚目がストロボ、ありで撮ってます。で、まあ、紹介していくんですけども、撮影モードはね、一応、絞り優先で撮ってます。絞り 5.6 前後で撮ってるのが多いです。で、ハイスピードシンクロで撮ってます。これね、EZ シリーズじゃできないんですよ。キャノンの、ね、EX がつくストロボだったら、ハイスピードシンクロ使えます。つまりね、シンクロ速度以上の速度でシャッターを切っても、ストロボを、超高で対応できるっていうね、撮影モードなんですよ。で、もう EOS5D Mark III だけじゃなくて、これ、EOS のデジタルシリーズならほぼ全部使えるんじゃないかな。で、EX じゃないとダメですよ。EZ はダメですよ。で、ハイスピードシンクロで撮ると、まあ、そんなフル発光というパワーはないんですけども、ほんのり鮮やかになるんですね。で、曇りの日でもね、まあ、なんとか見れる写真になってると僕は今回の写真思ってますが、どうでしょうかね。まあ、背景にもよるんですけどね、空が入ってしまうとどうしても、曇り空だな、というのがバレてしまいますし、プラス、露出をね、プラス補正したり、まあ、するのもありなんですけども、これ好き嫌いは分かれますけどね、まあ、ハイスピードシンクロで撮った方が僕はプラスよりはいいように見えましたね。でもこれもあくまでもね、まあ、緊急避難みたいな感じなんですけどね、それは晴天下でね、撮るのが一番いいんですよ。で、晴天下でね、ハイスピードシンクロを使うっていうのももちろんありです。空がね、どうしてもね、明るいんで、空に引っ張られてしまって、被写体が暗くなるか、被写体に合わせて空が明るくなりすぎるとか、そういう状況の時にね、ハイスピードシンクロで補ってやるっていうのはね、非常にいい撮り方になるんじゃないかなと思います。私、デジタル写真はね、はっきり言ってね、もう大した腕じゃないんでね、もうフィルム専門なんで、何言ってんだっていう人もいるかもしんないんですけどね。まあ今日はね、こんな感じです。で、
せっかくね、EOS 5D Mark III、出したんでね、今からあの適当にね、パーキングで夜、撮った作品を紹介していきますけども、これね、2012年に発売されたカメラで、処理エンジンは DJIK5 プラスっていう、処理エンジンになるんですけど、十分綺麗に撮れてると思いますね。これもうさすがにね、絞りは全部開放なんですけども、全部プログラムモードで撮ってます。で、 ISO はだいたい 12,800 前後になってますが、汚い写真にはなってないと思いますね。で、新しい写真じゃないとね、夜撮れないっていう人はたくさんいると思うんですけども、これ F4 のレンズなんでね、この2470F4LISUSM で撮ったんで、もっと明るいレンズだったらもっともっといい感じで撮れると思いますよ。で、F4 で撮って夜こんだけ撮れるんだったら、十分満足な性能だと思いますね。この EOS 5D Mark III ね、ミラーレスがどんどん出てきてるんでね、ぐんぐん値崩れしています。僕は買いだと思いますね。まあやっぱ EOS 1K に比べるとね、画質は若干落ちるんですけども、まあフルサイズセンサーでね、バッチリ撮れると思います。で、今回ね、ハイスピードシンクロの話しましたけど、EOS ね、50とか40とか30とか、まあそういう系統でもハイスピードシンクロ使えますし、EX シリーズのね、ストロボね、もう安くなってます。これね、380EX、さっきヤフオクで見たね、2800円即決とかね、すごく安くなってますんで、まあ私のね、その動画はその、貧乏、お金がない、というテーマでよくやるんですけども、そのテーマにもね合致してくるもんと思います。30D とかだったらね、ボディもね、もう5000円とか切ってますし、いい感じでね、撮れるようになるんじゃないですかね。はい、今日のね、動画はこんな感じになっていきます。で、今日はね、全部のコーナーありますよ。とりあえずここから写真投稿のコーナー、作品紹介のコーナーになってまいります。はい、作品投稿のコーナー。前回の動画でね、紹介しきったって言いましたけどもね、今回の動画でガガーンと来て、すいません、2名ほどね、待機者を出してしまう結果になりました。とりあえずね、北野隆さん、初投稿ですね。作品展望台からというタイトルで、ペンタックス P30T、SMC ペンタックス M2.0、50mmF2.0 か、釧路に遊びに行った時に撮りましたと。ちょっとデータがわからないということなんですけども、富士フィルムの C200 で撮られています。この写真なんですけども、まあこれはこれでいいんだろうかなと思いますけどね、構図的に、まあこんなもんかな。僕的にはね、その雪がない地域に住んでるんでね、もっと雪の方にね、つまり構造を下げて撮るのを望むか、それともね、空を多く入れて海を撮るか、まあ撮影場所によっても難しいと思いますけどね。はい、まあやっぱね、雪のシーズンなんでね、あんまり色は出なくなっちゃいますね。はい、北野隆さん、ありがとうございます。僕やったらモノクロで撮るから次、ミッシェルさん、いつもありがとうございます。ミッシェルさんね、今回はね、キャノン AE1 FD50mmF1.4、コダックカラープラス200で撮られております。1枚目が暖冬で何点も元気、2枚目がね、冬の新聞配達になります。1枚目ね、この写真僕すごく好きですね。左にね、メインの被写体を寄せて、右をまあぼかした形に立体感を、出しております。新潟なんでね、雪が積もって天気はないんでね、天気が悪いんで光がないんですけども、背景ボケで、立体感を見事に作っておりますね。2枚目の方はね、冬の新聞配達ということで、これね、地面に足跡がたくさんついてるっていうのを、その新聞タイトルにしたんですけども、もうちょっと足跡をクローズアップしたい。僕だったらね、多分ね、ドッグアイレベルで地面を撮ると思います。
はい、ミッシェルさんありがとうございます。次がね、369モノクローマンさんの作品で、2枚組、見られてますよ、書かれてますよっていう、カメラがコンタックス139クォーツ、レンズがプラナーの 50mm、F1.4、リバースリングが取れたのでレンズ逆付けで真っ黒にして撮りましたと。ピントの山が超シビアで難しかったですよね。その通りですね。フィルムはね、アドックスの HR50 ということでね、その通りで1枚目の方はちょい前ピンかな、ほんのちょっとだけ前ピンから、こんなもんかな、かなりね難しい写真になってますね。2枚目の方はもうドンピシャ、ジャスピンですね。これね、鼻の模様まで綺麗にバッチリ出ております。これもね、ほぼ開放、そうか、真っ黒なんで絞りちょっとわかんないですけども、まあ見事な解像度で撮れております。レンズ逆付けしてできるんですね。はい、369モノクロマンさんありがとうございます。次が、夢旅人さんの作品、キャノンの、EOS6D、レンズが EF35135 F4 から5.6 で撮られております。1枚目がね旧富岡製糸場、2枚目がね旧富岡製糸場と今ってことですね。富岡製糸場の中をね撮られているということで、ちょっとこれ誰もいない、寂しい状況、コロナウイルスでなんか中入れなかったらしいですね。2枚目はね、天気が悪かったということでね、これはモノクロですよね。モノクロでね、雨天のね、街並みをね、いい感じに撮っております。こういう写真好きですね。雨降りでね、光がないんですけども、水たまりにね、電信柱のね、が反射して、寂しい感じでね、モノクロ撮られていますね。いい感じで撮られておると思います。はい、夢旅さん、ありがとうございます。次がね、一都市九さんの作品2枚。カメラはオリンパス OM30、随行オート S50mm F1.4、ケント名は400で撮られているということで、1枚目が竹、タイトルね。2枚目が梅。これ松が加えたらもう松竹梅ですね。写真なんですけどもね、1枚目の写真ね、素晴らしいと思います。これ僕、こういう写真大好きですね。竹が山積みされておるだけの写真になるんですけども、これね、タイトル次第ではもっとよく見えますよ。なんかいいタイトルないかな。ちょっと思いつきませんけどね、これタイトルですね。2枚目のね、梅はね、見事に撮られております。こんな感じの写真はね、十分いい感じに撮れると。これいい感じです。本当にいいですね。これオリンパスのレンズって解像度はそうでもないと思うんですけども、これはよく改造してますね。結構絞った、結構絞ったんじゃないかな。後ろのボケも綺麗でいい感じですね、この写真。はい、一之助さん、最近ちょっと腕上げました。いい写真になってます。はい、今日はここまで。2名ほどね、ちょっと作品、1名待機者かな。すごいね、いいのが来てるんですけども、ちょっと待機ということで、陽一さんね、次回紹介しますんでちょっと待ってくださいね。はい、次はね、投稿が殺到しておる俺のカメラのコーナーです。はい、俺のカメラのコーナー、もうね、投稿がね、多すぎて、もうどれがどれだかわかんなくなってきてるんですけども、とりあえずね、369モノクローマンさんの俺のカメラ、紹介遅くなってすんません、369モノクローマンさん。カメラ自慢ってことなので、惜しげもなくやらせてもらいました。何を言われても構いません。ここぞとばかりに自慢させてください。ということでね、自慢のカメラの写真を送っていただきました。もう、舶来品ばっかりですね。ライカ、ベッサ、ハッセルブラッド。豪華ですね。これをいくらかかってるんですか。もう、羨ましい。僕ね、舶来のカメラね、一台も持ってないんで、ほんとね、もう、羨ましい限りですね。ライカ M3 はね、ズミクロン 35mm F2 8枚玉っていうだけでね、もうコストがかかっております。レンジファインダーの王様ということで、ベッサ R2 はね、レンズはスーパーワイドヘリア 15mm パンフォーカス専門、15mm だったらもうパンフォーカスになっちゃいますよね。ハッセルブラッドはね、X パン、パノラマカメラ、クロップしたものではなく 35mm をつま
2マス使っての撮影になるので、中盤とほぼ同じ解像感とリアルなパノラマが楽しめるということでね。すごいですね。豪華ですね。はい。369モノクロマさん、ありがとうございます。次がね、スキャンスタジオ F11 さん、いつもありがとうございます。これ、今日はね、舶来カメラ対決ですか？ライカですね。これ、ライカのモデル何になるんだろうね。僕、実はライカね、もうどうせ買えないと思って全然、見てないんですけども、これね、クローズアップして撮られててるね、ものすごい迫力ですね、このカメラ。レンズアダプターみたいな感じでついてるんですかね、これ。レンズを変えて、そのファインダーの倍率を変えるためのアダプターも一緒についてるような感じですかね。レンジファインダーならではですね。ライカ M3 と、ズマロン 35mmF3.5 ということですね。私と同い年の M3 ということでね、ライカ M3 といえば、キャノン、ニコンとかね、日本のメーカーが、レンジファインダー級で勝負するのを諦めさせたっていうね、完璧な出来のレンジファインダー名機ですね。はい、スキャンスタジオ F11 さん、ありがとうございます。次はね、やった！やっちまったのコーナーになってまいります。はい、やったらやっちまったのコーナー、今回はね、フリーマンさん、フリーマンさんの、やっちまったですね。やっちまって、これね、コンタックスが3台、コンタックスのね、RTS がどうしても欲しくて、買っては動かない、買っては動かないを繰り返したのかな。で、動かない RTS が3台になってしまったということでね。この後ね、ちょっと投稿の後にね、お知らせが来て、1台動くようになりましたって、根性ですね。フリーマンさんね、もうカメラをね、根底から分解する人ですけどね、これ、確かにね、パッと見状態が良くない RTS ですけども、これ、ヤシカがね、製造してるんかな。結構ね、脆弱性が目立つカメラで、ヤシカってね、廉価版のカメラとかもそうですけども、映りはいいんですけどもね、故障が多かったりするカメラが結構多いんですよね。で、僕もコンタックス、使ってみたいんですけどもね、そういうのもありますし、レンズが高いっていうのもあってね、手を出しておりませんね。はい、フリーマンさん、ありがとうございます。やったやっちまったのコーナー、ちょっともう一名、待機者が出ております。すいません。今日の動画はこんな感じですね。いかがだったでしょうか。今回デジタル写真の話になったんですけども、デジタルね、僕ほとんど撮ってないんで、大した能力はないんですけどね、ミラーレス機がね、どんどん出てきてね、こういうね、言うたら、ハイアマチュアプロキーですよね、EOS 5D のマーク3とか、もうマーク2にだってはもうみそかすの根になってますけど、どんどん安くなっております。もう初代 EOS 5D なんかもうとうとうね、2万円を切ってしまったんでね、僕も持ってるんでぐっすんって感じなんですけどね、安くなってますんでね、ミラーレスね、どうせ買えないとか高いとか、言うんだったらね、別にこういうカメラで全然いいと思います。特にね、もう 5D Mark III だったらね、AF のね、エンジンが、EOS ONEDX と共通になりますんで、アホみたいに速いですよ。全然性能的にはね、問題ないと思いますね。そんな高いカメラをね、我慢して買うよりもね、安いカメラでバンバン写真撮って腕を磨きましょう。今日の動画はこんな感じです。まあまあ、文句も出るかもしれませんけど、次の動画なんですけども、次の動画はね、こいつ、このキャノンデミですね、キャノンデミで、撮った写真の紹介とかをやっていこうと思います。で、これね、なんだっけ、上海のフィルムを入れてこれ撮ってるんですけども、感度が低いんでなかなか撮影が進んでいきません。撮れないって話になってるんで、なかなかね、進んでいかないんです。で、
早く仕上げたいんですけどね、上海の、フィルムで撮った作品、見たい方もちょっと待ってくださいね。はい、今日の動画はこんな感じです。また次の動画をお待ちください。この辺にね、チャンネル登録ボタン出てきます。チャンネル登録まだの方はぜひぜひチャンネル登録お願いします。で、いいねボタンもね、たくさんいいねがつくと成績が上がっていくみたいなんで、いいねボタンをよろしくお願いします。はい、それではまた次の動画までごきげんよう。さよなら。